まさに極冷爆積みのナイスボックスでございます。はい、おはようございます。血圧は130でおなじみの ADV160 おじさんでございます。先日の動画の通り、クソ最悪な43歳のスタートを切った私ですが、自分のご機嫌取りのためにこんなものを買ってみました。こちら、コールマンのスチールベルトクーラーボックスというやつですね。近所のリサイクルショップで2万円で売っていたので、ついつい買ってしまいました。新品で買うと4万円ぐらいするような超高級クーラーボックスなんですけれども、こちらをこういった形でギアボックスにいたしました。固定の方法ですけれども、ご覧の通りこのボックス周りにフック的なものがございません。取っ手がついてますけれども、それだけで、いわゆるゴム栓箱に穴を開けてフックを取り付けるみたいなことは当然これ金属製なのでできませんので、仕方なくホームセンターで買ってきた L 字工アングルをこちらキャリアにぶっ立てまして、そちらにバンジーコードとケブラー製の荷造りベルトで固定をしておりますが、しっかり固定できてますので全く動きません。かなり頑丈でございます。さらにですね、こちら L アングル鋼ですけれども、穴が開いていてこうやってフックがかけられるので、さらにゴム紐みたいなものを増設してここに荷物を挟むこともできます。例えばですけれども、こういったバックパックありますよね。普段これは私プロテクターの後ろにくくりつけて背負いながら使っているものですけれども、こういったバッグを、こんな感じでタンデムシートに置いて紐で持って固定するというようなこともできますね。フックをこうやって端っこの穴に引っ掛けて、ちょっと引っかかりづらいので引っかかりやすいところを選んでね、やってみましょうか。で、反対側もフックを穴に引っ掛けると、これちょっと今上の方ですけれども、しっかりと持ってくれば、こんな感じで全く動かなくなりますね。バックパックを固定することもできます。でもちろんタンデムシートの広さまだ余裕があるので、この広さの分ぐらいであればまたもう一個似たようなボックス、クーラーボックスを置いてさらに積載量を増やすこともできますし、例えばここにね、FRP 製のカゴ、ホームセンターとかでよく売ってますけれども、そういったものをつけたら、蓋が必要な、なんか濡れたら困るものとかはこちらの後ろのボックスに入れて、ざっくり手前に物を入れられるスペースを作るっていうのもありなんじゃないのかなと思います。そしてさらにもう一つのメリットがですね、こちらご覧の通り天板も側面もツルツルで、本当綺麗な平面になってますんでね、こういったサクションカップ、これラムマウントのカメラ取り付け用のサクションカップですけども、こういったものを設置することもできますね。もう置いてスイッチオンとするだけで、もう全く取れません。がっつり固定されました。ここにカメラを取り付けてバックショット、後ろからのチェイスアングルの撮影なんかも簡単にできそうです。この後ちょっと試してみます。
じゃあ今から一つ実験をしたいと思います。ただいまコンビニで買いましたこちらのロックアイスですね。これをこのクーラーボックスの中に入れて、はい、この後私ちょっと映画を見に行ってきます。映画館のあるショッピングモールの駐車場にこのバイクを止めて、映画終わって出てくるのがだいたい午後3時ぐらいですかね。現在ちょうど午前10時を回ったところなので、約5時間後にこの氷がどうなっているのか見てみましょう。はい、映画鑑賞終わりまして、間もなく午後3時ですね。もう気温はとっくに30度を超えてます。そう暑い中ですが、5時間ほど前にこのボックスの中に入れた氷がどうなっているか見てみましょう。はい、なんとまだちょっと残ってます。そして中で漏れてしまったみたいで、中が水浸しですが、こちらのボックスにはですね、外側にドレンがついているので、ここから排水しましょう。じゃあこのですねドレンを開けて、車体をこちらに傾かせれば水が出てくる寸法ですね。よっと。はい、はい、これで排水完了です。さすがに氷の量と、この中の溶石、空気の、温まった空気が多かったんで、全く溶けてないということにはなりませんでしたけれども、おそらく袋の氷2、3個詰めて、何かその上にの、冷やしたいものを乗っけてっていうことで運んでいけば、おそらく3時間4時間ぐらいだったら全く問題ないんじゃないのかなと思われます。サクションカップを使ったカメラの取り付けも自撮り棒ではなくて一脚を使えばしっかりと固定ができました。ご覧のようにウィンドスクリーンにサクションカップを取り付けて自撮りのアングルを撮影していますけれども、しっかりとしたアングルで映像が撮ることができて満足しております。クーラーボックスへの取り付けも一脚を使ってまた今度試してみたいと思っております。ただですね、三脚の4分の1インチネジをアクションカメラのマウントに変換する部分に関してはどうしても合成が足りないので、別の対策品を何か新たに購入して対応していければと思っております。そのあたりもまた改めてご紹介できればいいかなと思っております。それでは今回もご視聴いただき誠にありがとうございました。もしよろしければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。これからも ADV160 の DIY カスタムなどをご紹介していければと思っておりますので、どうぞご期待ください。